どうしよう、はっちゃん。もうすぐ猫ちゃんが来ます。はい。はい。はっちゃん。もうすぐ猫ちゃんがやってきます。こんなに甘えん坊のはっちゃんどうなるかね。大丈夫かな。はっちゃんは甘えん坊です。暗いね。お父さんが猫ちゃん連れてくるよ。どうなるかな、はっちゃん。子猫ちゃんなんでね、とりあえずこう避難したりいろいろできるようにね、セッティングはしてあるんですけど、どうなるかな、どうなるかな。ほいほい。お父さん遅いね。のんちゃんや、のんちゃんや、のんちゃんや。怖がってる？ちょっとそっと抱っこして。かだして。全然やね。全然やね、こいつ。怖がらんで全然こう、全然や。あ、でも。どこ行った？の下にいる？怯えてるか？うん、大丈夫だよ。大丈夫だよ。それ誰の声？この子？大丈夫だよ。大丈夫だよ。びっくりしたね。初めてだもんね。初めてだもんね。びっくりしたな。この下に入っちゃった。入っちゃった。うん？あとこっち連れてった方がいいかもな。大丈夫だよ。なんかおかいみたい。うん、大丈夫だよ。はい、はいね、はいね、はいね。いや、本当にのんちゃんや。のんちゃんみたいや。大丈夫だよ。おばちゃんとこおいで。お母さんとこおいで。はいしょ、はいしょ。ほこりがついちゃった。ほこりがついちゃった。はいで、はいで。ね、やっと来たね。やってきたね。やってきたね。じゃあ見守ってんの？電気消しとこう。電気消しとこうか。いただきます。